ありませんよ。早いですよ。来てくれてありがとみんなどこにいますか？まだリムさんだけだと思います。誰を呼びましたか？スンさんと生木さんと私の祖母とユビニャさんを呼びました。多くの人を呼びましたね。たくさん食べ物を買ってしまいました。私はこの音楽が好きですよ。音楽の中でこれ私の一番好きな音楽です。私はポップミュージックが好きです。ポップはいいです。でもロックはポップより好きです。ロックもいいですよ。私は生木さんとスンさんに電話しましょうか？いい考えですね。スンさんに電話をしましょう。ブリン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 。もしもし。もしもし。スンさん、今日は何曜日か分かりますか？5月7日木曜日だと思います。今日は私の誕生日ですよ。OK、おめでとう。私の誕生日パーティーでスンさんを呼びました。そうですね。いや、ごめん。それは無理です。なぜですか？私のナキという猫は病気になりましたから。大変ですね。大丈夫ですか？本当に病気です。かわいそうなナキちゃんを目が見えないです。はい、わかりました。昨日、ナキちゃんは寂しがっていましたから、私はお酒を彼に与えしまいました。そして病気になりました。大変ですね。じゃあそんな時間ですが、私はナキちゃんのそばに行かないことは大変です。彼のために食べ物を作るつもりです。本当にすみません。ラブインさんの彼へ行くことができません。じゃあ。スンさんは何と言いましたか？スンさんの猫は病気になって来ることができなくなってしまったと言っていました。スンさんは猫を飼っていますか？そうなんですよ。病気なんです。私が生木さんに電話する。彼の猫はとても元気ですよ。ブリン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 。もしもし。もしもし、お元気ですか？はい、元気です。どうしてですか？私はロブグリンさんと一緒に生木さんを待っていますから。ロブグリンさんですか？ロブグリンさんのパーティーいたんですよ。もちろん来ました。ロブグリンさんが私を呼びましたから、どうして来ないんですか？私はたった起きました。今ここ3時ですよ。はい、でも私は今朝お酒を飲みすぎました。はい、飲んでしまいましたから寝ていました。どうして木曜日の朝お酒を飲みましたか？実際は大変ですね。今すぐに来てください。今行けません。何ですか？今私はシャワーを浴びたいです。はい、たった今、起きました。そして、私はとても汚いんですよ。ちょっと臭いんですよ。シャワーを浴びた後は？後で、朝ごはんを食べたいです。今ここ3時ですよ。そして昼ごはんを食べたいです。さっきに食べ物がありますよ。でもその食べ物を食べなくはありません。なぜですか？急に病気になりました。やっぱりお酒のせいです。さようなら。さようなら。生木さん、何と言いましたか？わかりません。彼は寝ていると言っていました。酔っ払っていると言っていました。生木さんは私はできます。ミーティングがありますか？忘れてしまいました。どんなミーティングがありますか？
ミーティングですよ。どんなクラスですか？ドンマインドクリスマスじゃじゃあ、午後はレンさん、私たちのテキストを見ましたか？はい、でもラブゴリさんのお誕生日に彼の隣のうちでパーティーをしているんですか？そうらしくないです。あなたも聞いたなじゃない？ビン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 。ラブグリーンさんですよ。早く電話入れて。もしもし。もしもし、玉木さんお元気ですか？いえ、違います。病気になりました。ちょっと待って、病気の私の猫です。ナミさんはよくわっていますよ。そうですか。すみません。寝ていました。酔っ払っていましたから。でも今、病気です。酔っ払っていましたから。大変ですね。すみませんが、何を聞いていますか？ザピエロス？わお、スンさんは同じ音楽を聴いていました。はい、スンさんは私のためにこの CD をくれました。はい、私はスンさんがこの音楽が大好きだと思います。はい、すみません、できます。病気です。そして私も酔っ払っていました。そして今私はくれています。だから怖かったです。このパーティーは本当にすごいですよ。そうですね。ラブグリーンさんのおばあさんはカラオケが上手ですね。誰でしょう？わかりません。その道はあなたのですね。しまった。本当ですか？スンさん、お元気ですか？何かあったんですか？何も、ラブリンさんはお元気ですか？元気です。スンさんは？私も元気です。スンさんの猫を見たいんです。どうでしたか？スンさんの猫は病気だと言っていました。手伝いたいです。私の猫は、ナキちゃんは、何も食べなくて何も飲みません。私も何もできません。でも、心配しないよ、ラブリンさん。彼、ほら、泣いていますか？泣いていますか？彼が気が強いです。わお、この音楽はうるさすぎますね。何ですか？この音楽は私の。リムさんですか？リムさんはミーティングにいると思います。すみません。生木さんもここにいますか？祖母もここにいますか？ラブリンさん、落ち着いて。わかりました。皆さんは私を入れてパーティーをしたくないですね。いいえ。違います。そのことはありません。これはあなたのパーティー、サプライズパーティーですね。そうですね。どう思いますか？サプライズ。サプライズ。これはすごいですね。それはカラオケですか？みんなありがとう。終わり。終わり。